ハロー YouTube、夏助です。動画を見てくださってありがとうございます。今回は韓国で購入してきたものの紹介をしていきたいと思います。前回この動画で韓国 Vlog をお届けしたんですけれども、その動画では詳しくどういうものを買ったのかなどの紹介はしていなかったので、今回この動画で紹介したいと思います。2泊3日で韓国に行ったんですけども、1日目と3日目はほぼ移動だったので、もう真ん中のこの1日を一点集中で大体買い物してきたんですが、それでも大きな空のトランクケースがパンパンになるほど購入したので、それを次から次へと紹介していきます。限られた時間で何が欲しいってなったら、やっぱりちょっと安くコスメが買えるとかじゃなくって、もう韓国メイドのバッグとか、韓国にしか店舗がありませんとか、そういうところに行きたくて、 Vlog でも紹介したんですけども、今回はそういうお店で購入したものがメインになってます。まずはこのザ・ネオンムーンさんで購入したキーホルダー、22,400ウォン、付属のゴムとかカーラーを使って可愛くアレンジしてキーホルダーとして楽しむアイテムです。次はロックフィッシュウェダーウェアで買った、こんなおしゃれな箱に入ってるレインブーツと、レインブーツに合わせて履くソックスです。ウェダーウェアっていう名前なので、もうその名の通りレインブーツとかレインコートとか雨傘なんかが売ってあるお店なんですけれども、イギリスのブランドで、店舗がね、ソウル、日本にはないんですよ、ソウルにある。そこの店舗も激カワなので、ぜひ現地に行ってその空間で選ぶ楽しみみたいなのをエンタメとしてやってほしいんですけど、空間だけじゃなくて物もめちゃめちゃ可愛いです。ずーっと可愛いレインブーツ探してたんですけども、なかなか気に入るものがなくって、っていうのも機能的であんまり長靴っぽくない、カラーが馴染みのいいカラーっていうのがなくって、でそれでロックフィッシュを知った時に、これ以外にもめちゃくちゃカラーがあるし、形もショートとかもっとロングとか、なんか厚底とかもあって、選びたい放題じゃん。しかも別にそこまで高いわけじゃないっていう、それで実際に見て買ってみたいと思って、必ず買いたかったから初日に行ってきました。はい、次はこちらの OFR で購入した可愛いオリジナルアイテムやインテリアアイテム、たくさん買ったので順々に紹介していきます。まずこれ、リュック。OFR はパリにある書店なんですけども、そこのオリジナル商品で、日本には店舗がなくて、ソウルに店舗があるので、今回行ってきました。なかなか小ぶりで可愛い。だいぶ小ぶりのトートバッグ。ピンクの色味が可愛くって、購入しました。これはちょっと大きめなんだけど、Vlog でもあった通り娘が気に入っちゃって購入しました。街もしっかりあって、だいぶいろんなものが入る、しっかりとした作りです。大きめサイズも収まりが良くて使いやすそう。帽子も買っちゃいました。これはね、リバーシブルになってて、ホワイトとネイビーってなんか使いやすいカラーバリでいいなと思って購入しました。オリジナル T シャツ、おしゃれでジーンズと合わせたりするのにいいなと思って購入しました。あとは雑貨になります。可愛い柄のお皿とか、夏に使えそうな可愛いマドラー、ピンクのキッチンクロスと、ちょっと派手革なニットン。ハンドメイドのガラスでできた食材、チェック柄大好きなので、チェック柄のコースターとか、チェック柄の、まあ、バターナイフかな、バターナイフ、じゃあこういうヘアピンとかヘアクリップを買いました。で、何気に一番高かったクッション、かわいい、なんか気持ちが明るくなりそうと思って
なんか娘も気に入ってたし、私も気に入ったし、これをベッドサイドのインテリアアイテムとして取り入れました。お次は、トゥティエで、私が迷って、これだっていうものに決めて購入した、こちらの黒のバッグとカードケースです。私以前紹介したこのセリーヌのお財布を購入した時に、この手のスキンにハマっていたんですけど、バッグは持っていなくって、このバッグを見た時にこのつるんとした革じゃなくって、このちょっと凹凸のあるデコボコ感、これに長く愛せそうなデザインだなっていうのを感じて、すっごくこれが気に入って今回購入しました。で、革だけじゃなくってこの横に長細いフォルム、これがめちゃくちゃ好きで、かっこよくて大人なデザインだなっていう風に私の中で結構ブランディングされていて、今回私が気に入ってるスキンで、その形のシンプルだけど長く使えそうな大人っぽいデザインのバッグっていうのが目の前に現れて、もうこれだーと思って購入しました。さりげなくここにゴールドの金具がついていたり、この留め具もちょっと曇ったゴールドでかっこいいですし、中はこんな感じでしっかりとマチがあるので、物もたくさん入りそうです。ホワイトのカードケース。バッグを黒にするかホワイトにするかすごく迷ったんですけど、まあ、かっこよさで言うとブラックが勝って、だったらちょっとカードケースぐらいはって言って、カードケースはホワイトのこちらを購入しました。はい、最後は GoTo モールで購入したものを紹介していきます。 Vlog にもあったんですけど、こちらの子供服、可愛らしい小花柄で素材も涼しげで今の時期にぴったり、でそこにあった花柄のワンピースも購入しました。子供服は価格で言ったら西松屋とか島村の方が安くないみたいな商品もいっぱいあるんだけれども、可愛さとか、まあ、種類の多さとか、まあ、雰囲気を楽しんで子供の分もなんか買おうかなみたいな感じで、いや、楽しむんだったら全然ありかなと思います。はい、ルームシューズ、デザインも気に入ってしっかりとした作りだったので気に入って購入しました。はい、 Vlog にもありました、布をあれは買いました。あー、柄も好みだし、生地の感じもすごく肌触りが良くて好みで、生地の先にこうやってレースがついているのもおしゃれで可愛いなと思って購入しました。お腹の子が生まれたらブランケットとして使おうと思います。韓国での購入品紹介は以上になります。1日ぐらいの買い物でキャリーケースがパンパンになるってちょっとびっくりです。まあ、箱で持って帰ってきたっていうのもあるけど、まあ、私としては行きたかった場所の10分の1も行けなかったんだから、それでこんなに買っちゃったのは、次行くときはトランク何個持ってたらいいのって感じなんだけれども、 Vlog でもあった通り GoTo モールの途中でもう意識が朦朧として、これはいけないと思って途中でやめちゃったので、本当はねもっとあの食器とか韓国っぽいさ、あのスプーンとか器とか安く売ってるところもあるみたいだったし、お財布とか革製品も見たかったんですけども、それは断念してこの布で締めました。 Vlog にも詳しく書いたんだけれども、この韓国メイドのこのカバン屋さんは本当にそのブランドの良さっていうのを、こう建物とかその土地、その建物を建てた土地から表現していたりするので、本当にこれはちょっとね、ミョンドンとかその市街地から離れたエリアにあるので、ピンポイントでここに行くみたいな感じになっちゃうんだけれど、わざわざ行くことをおすすめできる店舗なので、気になる方はぜひ行って現地で買ってみてください。あと私はね、夏に行ったんだけれども、冬のホリデーシーズンはまたね、ベロア生地のポシェットが出たり、なんかチェック柄のポシェットが出たりっていうので、冬の方がね、やっぱ今紹介したお店全部そうなんだけど、冬の方が可愛いアイテム、あのウェダーウェアも
あのレインブーツとかじゃなくって手袋とかマフラーとか可愛いものがいっぱい出るみたいなので、ちょっとね冬は寒すぎるからちょっと冬寄りの秋みたいな時にまた行って、ちょっと違うテイストの新商品っていうのもゲットできたらなと思います。いやていうかマジでこのお店でショルダーとかも買っとけばよかった。今考えたら別にそこまで高くないの。で、日本に帰ってきてブランドのことをさらに調べて、こんなにいいブランドだったの、全然バイマとかじゃ買えないじゃん。あとウェブも、もっといっぱい現地あったのに全然ウェブに在庫ないじゃんとかっていうのがあって、マジでほんとちゃんと調べていけばよかったと思って、もう今すぐにでも韓国に行きたい気持ちなんだけれども、ちょっと行く友達にただ頼もうかな、あれ買ってきてみたいな感じです。楽しんでいただけましたでしょうか。韓国 Vlog と買ったものに続いて3本目考えてるのが、韓国旅子連れでしてみてこういうところに気をつければよかったみたいな振り返りの動画も出そうと思っているので、気になる方はそちらもぜひチェックしてみてください。動画へのいいね、お気に入り登録もお待ちしております。それでは次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。